今回は、ゆるキャン3期、第6話に対するリアルタイムでの視聴者の反応を紹介していきます。始まってなかった。フェイント CM。フマキラーコラボ CM。もう美味しそう。ね、シマリン。おはようおはよう。ネオキリンちゃんかわいい。朝飯を食え。食べる前にまず歯磨きしなさい。ゆりっぺ？生ハム。飯テロ。うまそうすぎる。これは絶対うまい。おしゃれ料理だ。ワイン欲しくなる。どんどん食え。おかわりもいいぞ。スマタ今日。スマタがなんだって？釣り橋会のおかわり。バスが少ない。フラグ。徒歩39分。徒歩勢は時間との戦い。撤収急がなきゃならないの大変だな。その辺の煩わしさないのが自前の足ある強みか。食べねば40分は歩けぬ。いっぱい食べるなでしこかわいい。なでしこちゃんの本はカカオ本とかわいい。あんまり食べると血糖値スパイク起こしていたるぞ。それじゃあまた、いつか。このサブ隊は最終回だろ。バス乗れてた。再びソロ活動なでしこ。すまた今日。この宿も実在するんですかね。おい、入浴シーンはあるんだろうな。声かけるの偉いな。いっぬ。ワンワンを。おかみが犬になってる。ゴロゴロワンコ。バイク駐車場にいっぬ。ゆるキャンくん、犬好きだよね。草食べんの。ええんかそれ。自由だー。フリーダムワンコ。犬井ひろし。なでしこまた食ってる。目を離した隙に食っとる。このカービィいつも飯食ってるな。俺たちは、自由だ。足湯カフェに吸い込まれる。足湯の吸引力。足湯カフェ、すごいコンセプトだ。お姉ちゃんが言いかけた場所。行き当たりばったりだ。また食えよる。芋餅食った後にジェラート。なでしこちゃんの胃袋は自由だ。むっなまーし。足湯&スイーツ強そう。スイしたいなでしこさん。足湯に全身浸かるな。それはただの湯だろ。前に会ったお姉さん。西の犬山さんと大垣。まさかの再会。可愛いから再登場した。ブッピガン、ガンダムウィング。合体音のこと？マジでブッピガンじゃん。ガンダムでも見たのかな？昨夜はお楽しみでしたね。似たような観光スポット巡るからこういう再会もまああるのか。爪のゆり橋。コッパ。スマホのライトは心細すぎる。密の意味で怖い。遭難しそう。電池切れたらし。走り方。田舎あるある。田舎はマジで街灯なくて暗いからな。橋からの景色見えねえだろ。パパッと食べて、終わり。顔はめ。謎の光なしお風呂。エッチだ。楽しそう。子供か。宮本なでしこと佐々木あやちゃんかな。なぜ巌流島？静岡なのに巌流島とは。巌流島は下関やぞ。みんな大好きお散歩大好き。なでしこじゃなくて犬だったか。ライオス？ワンプリかな？人をメス犬呼ばわりとか。養生。ママさん。知らない子と仲良くなってる。コミュ強。全く知らない家族に紛れ込んでた。桜姉さん平謝りして草。これ相手の子供も陽気だろ。目を離すとまあ大変。桜さんお疲れ様です。そもそも凛ちゃんとの出会いを考えるとさもありなん。猿も温泉入るのかな顔に。なごむー。夢の吊り橋、固有名詞。何が夢なんですかね。一方通行さん。旅は空いてるシーズンに行きたいよね。だいぶ高いな。怖いよ。スマホ出したら落とすやつ。ギリギリ死ねない高さ。グラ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 。結構揺れるじゃん。デスブリッジ。免疫ついてる。面構えが違う。前の橋よりマシだな。ブレイブメンロードも行けそうだな。出た無双吊り橋。ガタガタすぎる。どうなってんのこれ。壊れかけじゃないんですかこれ。怖すぎる。ヤバさの次元が違う。これは橋なのか。これはもう残骸だろ。吊り橋インフレしてるな。ロシアン吊り橋。ほぼ崩壊。通行止めになってた。でしょうね。さすがにね。あれ管理棟だったのか。なんというダム吊り橋ツアー。セフセフ。ヒヤリハットだ。こんなところでスマホ出すな。スマホの墓場。実際ありそう。マジでめっちゃありそう。レアメタルは自然に溶けないからな。謎ポーズ。なんですか、これ。アンガールズかな？特戦隊のポーズ。オタクが真似する写真。304段はしんどい。この吊り橋の後の階段がしんどいんだよ。オタクはもうここでギブアップする。プリキュア頑張れ。
なでりんの体力よ。あやのちゃん体力ないのか、なでりんがお化けなのか。松竹、富士山。渓流そば来たー。魚まんま出てきた。うまそう。このそば、豪華すぎない？渓流そばうまし。渓流そば、うまし、一言一句違わず松重豊の声で再生できた。なでしこだけ食べてる回数が多すぎる。風呂来たー。入浴来たー。レック。美女の湯やった。もうみんな美人だろ。これは寝落ちしますよ。TS 温泉。すげー。日本にも存在したのね、受泉郷。おじさんも美少女になっていいのか。バミ肉の湯なの？ゆるキャンおじさんだ。嘘やでー。脇。半ソロ。旅が終わる。大井川編終わらないで。疲れたというセリフの重さ。なでしこさん移動は公共交通機関。フリーダムドッグ。すやすやですね。この犬ぐらいの生活したい。おや？忘れていた。この後めちゃくちゃ湯冷めした。その冷え方一番嫌だよな。二人とも服の下に汗かいてるんだ。風邪ひくで。完璧水道の株の旅の流れじゃん。温泉から出てすぐバイクに乗るのは、やめようね。もう一回温泉入ろう。いた。もう吊り橋の上にいる。確かにすげえ。面白い景観だ。民家から見上げたい光景。なんか落としたら家の人めっちゃ困りそう。靴の真ん中にマジックで線引いてそれを目安に歩け。せやな。助かりそうな気はする確かに。水落ちは生存フラグ。どうもどうも。すれ違いポイントあるんだね。退避場所があるんだ。永遠にすれ違いね。ガメオベラ。ユーデッド。この時点で罪。ガクガクブルブル。旗投げやべえな。汎用性高そうなキャプ。は？うわあ。あぶねえ。クソガキさ。おのれクソガキ。クソガキすげえな。ガキ、強すぎる。怖さを知らない子供が怖いよ。SL。桜のヘッドマーク。SL 見れるポイントなのか。大井川といえば SL よな。シポガキ乗ってたりする？だから危ないって。この辺。合成。意味ないやろ。逆キスセルマジックかな。それで割り切れたらいろいろ身軽になれるかと。ブッキガンはもう言い逃れできねえのよ。近鉄車両がレトロ。さすがにトーマス号は出せなかった。なでしこ鉄だったの？初耳だわ。力説。電車だと帰りちょっと寝れるのはでかいな。電車キャンパーなら酒飲めるな。そらあんだけコミュ強ならな。あと頬面。あやちゃん保護者の目してる。もう、あたしがいなくても平気だね。す。やだ、かっこいい。最終決戦で駆けつけるフラグじゃん。あやちゃんはクールに去るぜ。まだ帰りたくない。帰宅キャンセル。今のカッコつけたのは何だったんだよ。だるいゾーン。横に長いことで有名な静岡。18切符でも静岡大陸はだるいゾーンだけど、バイクでも静岡はだるいのか。どうしようもないだろ。だるいゾーンはしゃあない。無心？ああ、道が険しいとかじゃなくて景色が虚無なのか。マジで関東から浜松は虚無すぎる。東名高速も。もう一本。余計帰りづらくなりません。へえ。木造は風情あるね。蓬莱橋といえば、ゴールデンタイム。ただ万里。フッチーさん。決算。すげえお締めに持ってきたな。帰る決心ついたか。もう結構遅そう。熱いグータッチ。すっかり仲良くなってるリナや。やりたいなでしこ。みんなでグータッチ。家に帰るまでがキャンプです。21時まで動いてる身延線。国一走りすぎて死んだ。国一は車でもめっちゃ長いしなぁ。まるで最終回みたいなまとめ方を。寂しいも、楽しい、になってる。8割吊り橋渡ってた気がする。そして、次のキャンプが始まるのです。いい最終回だった。ED キャストクレジットみんないる。C があった。アネシコ来たー。掛川まで行ったの。掛川？シュート？あのハンバーグ。うまうま 100% ハンバーグ。例のハンバーグ街に行ったのか。ガーン。今の時代はね。そのハンバーグ、通販で買って先週いただきました。お土産買って行った時に、それこっちでも売ってるよ、とか言われるのが一番悲しいよな。大垣。突然の大垣。画面を破る大垣。登場の仕方。千秋さんたまにめっちゃ美少女に見える。デコ隠した大垣、かわいいぜ。本編を次回予告に使うスタイル。大垣は時空を飛び越えるし視聴者のことを気にする。
やけくそキャンプとは、水曜どうでしょう。絶対見てくれよな。次回、ほらかほんまか海藻キャンプ。海藻晩作か別れにちょっとしんみりしたのに帰るのやめるのかよ。最後の大垣にも笑ったわ。いい最終回だった大垣わろた。旅の終わりのしっとり感、おバリバリにぶち壊す大垣千秋さん大好き。今回はここまでです。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。では次回もお楽しみに。